ラジオの三平、有吉さん、殴られ屋の石川海老蔵さんが最近ブログを始めたのですが、なんと5日間で45回も更新してやがりました。ブログ面白いですね。知らなかった、てか見たこともなかった、てか友達からはやるときゃやるよね的なことを言われ、確かにハマるとハマりまくるからな。てかてかうるせえな、怒るぞハゲた歌舞伎役者のくせに毒もみてえな文章書きやがってよ、ちっとも面白かねえわ。李炎の知的なイメージを汚した罰として灰皿とテキーラと私っていうタイトルで反省文書け六本木周辺のバーに配りまくってやるからよ。怒られますよ本当に。